は太平ユニガハラ文化フェスタ特別公演ということでお声掛けいただきありがとうございます。本日のフェスティバルを盛り上げるお手伝いができるよう精一杯演奏させていただきたいと思います。どうぞ最後までお楽しみください。そして私本日の MC を務めさせていただきます、ミネフルート曲がり沢くるみです。いただきました曲はゲバゲバ90分でした。さてもうお気づきの方もいらっしゃるとは思いますが、本日のステージ私たち全員で乗るには少し狭いので、ステージの上と床の2箇所に分けてスタンプレをさせていただきたいと思います。さて続いてお送りします曲は Born This Way です。この曲は奇抜なファッションで世間を驚かせるアメリカのシンガーソングライターレディー・ガガさんの世界的な大ヒットを記録した曲です。曲にはあなたはそのままで美しいという意味が込められているそうです。次々に前に出てくる部員にご注目ください。それではどうぞ Born This Way。
ス菅野詩織でした。さて、松田聖子さんといえばアイドルとしての活動はもちろん、作詞作曲など音楽家として活動していたことや、デビューから四半世紀を過ぎ、結婚、出産、2度にわたる離婚、幾度の不倫スキャンダルなどを経てもなおアイドルと呼ばれているところでも有名なお騒がせアイドルですよね。そんな松田聖子さん、かつてアイドルであった子持ちの女性タレントを示す言葉として頻繁に使用されているママドルという言葉、最初に使われ始めたのは聖子ちゃんが出産して以降だのことだったそうです。そんな娘の神田沙也加さんも歌手、女優などの活動をしていますよね。昨年日本で公開された映画アナと雪の女王で王女アナ役の日本語吹き替えを演じ、歌唱力、歌、演技、あらゆる面で評価され、一躍注目を浴びましたよね。アナと雪の女王といえばディズニーのアニメなんですけれども、皆さん他にもアニメで好きなものとかありますか？チラチラ聞こえてますけれども、セサミストリートというアニメ、皆さんご存知でしょうか？続いてお送りします曲は、その NHK で放送されていた子ども向け教育番組、セサミストリートの主題歌、セサミストリートテーマです。曲調に合わせた可愛らしいダンスにご注目ください。それではどうぞ、セサミストリートテーマ。ボーカルと息の合ったダンスにご注目ください。
秋吉のずんだこぶし。
とうございました。さて続いてお送りします曲はぼよよん行進曲です。この曲は NHK お母さんと一緒で小坊姉さんとゆうぞお兄さんが歌っていた曲で、皆さん一度は耳にしたことがあるであろう名曲です。二人のボーカルにご注目ください。それではどうぞぼよよん行進曲。
ろしくお願いします。Oh.